口まで来たよ。あ、すげえ。あ、ここに止めます。貸し切り？うん。うん。まだよ、ププ。プーちゃん、まだ。プーちゃん、降りれそうだよ。いいよ。左に行くよ。これはラバーだったかもね。よし、プーちゃん行くぞー。よし行こう。よし行こう。ここ通れるよ。プーちゃん、ここ通れる通れる。
けない？おい、冷たいね。冷たいけど。おお、深い深い深い。えよしよし。おお、むっちゃん、あー、
けそう？おー、いけた。これで巻き道に戻ったんじゃない？ねえ。オッケー。オッケー。うん。こっちが簡単かもよ、ゆかちゃん。うん。こっから。ぷーちゃん行こう。はい。泳いでいったら楽だったんじゃない？泳いでいったら。ねえ、ぷーちゃん、ぷーちゃんおいで。おいで。ぷーぷー、ぷーぷー、ゴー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 。はーい。ぷーちゃん頑張れ。よーし。うん。だいぶ来た。ぷーちゃん行こう。
当たるぞ。当たるぞ。こちゃこちゃこちゃ。ぷーちゃん。まだ見えないね。よし。よいしょ。あれなのかね。どうだろう。狭い？よし行こう、ぷーちゃん。ぷーちゃん早いね。まだ違う。ぷーちゃん行くよ。まだ。わあ。あった？おお。ああ。ぷーちゃん行ってみよう。ぷーちゃん、ぷーぷー。ゴー。うん。わあ。そうね。絶対伝わんないよ。ぷーちゃん。はい、ありがとう。行ってみますか。行ってみましょうか。うん、あれはなんだ、あれは。
ただの木の枝だった。うん。でも短いね、ゴルジュ自体はね。違うよ、目の錯覚っていうか。はい。行けばわかるかも。行ってこい。行ってみましょう。ぷーちゃん行ってみましょう。ぷーちゃん。見てこれ。ぷーぷー行ってみましょう。ぷーぷーす。ぷーぷー。ぷーぷー。ぷーぷー。はーい。そっち行けないんじゃない？ぷーちゃんこっちこっちこっち。行ける？伝わらないよね。このさ、壮大さは全然伝わらないわ。うわ、全然伝わらない。何これ。ゆかちゃん一応ヘルメットしとく。ヘルメットしとく。一応ヘルメットしとく。いい？怖い。こっち行くぞ。わら、すごい。
あっち、まっすぐこっちでいいよ、ぷっちゃん。いける？すごい。怖い。おー、すごい。でこれ撮りたくなる。ぷっちゃんすごいね。うわこっち流さないでよ。ぷっちゃんにもついてそうね。いけんの？ぷーちゃん行ってみましょう。大変そう。ぷーちゃんぷーちゃんうあらえらい、あらえらい、あらえらいね。すごい、ぷっちゃん。はい、いいよ。終わったね。終わりです。車。